469と阪海電車の130です。平成6年の北京行き予定。予約が終えて平成13年からこちらで展示されとるとが入れるそうなんで、ちょっと乗せてもらおうかな。ちょっとなんかだいぶ色あせてますが、それはそれ仕方ないです。お邪魔します。運転席入れるよ。こうやって運転しとったんですね。ここにブレーキあって、ガタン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 です。休憩所として利用されてるようです。いいですな。つい押したくなりますよね。電気入ってないで残念やけど。こっちはハンドルつけてくれてありますよ。めっちゃいいですね。お待たせしました。本日も阪海電車をご利用いただきありがとうございます。この電車は天王寺駅前行きでございます。我孫子道に到着いたします。恵比寿町方面ご利用のお客様は当駅でお乗り換えください。
阪海電車をご利用いただきありがとうございます。この電車は恵比寿町行きでございます。次は安龍町でございます。次は住吉鳥居前でございます。次は住吉でございます。次は東小浜でございます。次は商店坂でございます。車内が禁煙です。次は商店坂でございます。次は今池でございます。運賃はお降りの際、釣り銭をいらないよう運賃箱に直接お入れ願います。両替は運転手側の両替機でお早めに願います。次は今池でございます。次は新今宮駅前でございます。地下鉄線 JR 線はお乗り換えください。皆様ご乗車お疲れ様でした。次は恵比寿町終点でございます。ご乗車ありがとうございました。まもなく恵比寿町終点に到着です。カメラ目の前に通天閣があったよ。誰か連れてってください。